自然をデザインする庭づくり、グリーングリーンタクです。春を満喫したら次は梅雨。植物が1年で最も成長する時期。当然のごとく雑草も成長しますよね。その前に雑草を抑制するお庭作りをやりましょう。方法は砂利、くるみの殻、ウッドチップ、バークチップ。どれも雑草を抑制する効果は高い。でも気をつけてほしいのは、それだけじゃ雑草は抑制できない。必ず必要なのは防草シート。これがあって初めて防草効果が高まります。さらに防草シートを敷くにはちょっとしたコツが必要。壁際は1センチ以上は立ち上げる。防草シート同士を重ねるときは最低10センチはかぶせる。それだけ守れば皆さんのお庭も雑草を抑制できるお庭になります。ぜひやってみてください。グリーングリーンタクでした。